とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワーの攻略、やっていきたいと思います。今回のタワー、あんまり難しくないので、まあ、誰でもクリアできるとは思うんですけども、まあ、ちょっと難しいところが、一つあるかな。22階だけがちょっと難しい感じですね。まあまあ、とりあえず、1階から30階まで投資で攻略やっていきましょう。ほんと今回はね、かなり簡単で、しかも、25分ぐらいでクリアできるので、周回にも向いてます。おすすめですね。OK、とりあえず、サクッと全部クリアしちゃいましょう。もう1回敵は多いんだけども、まだ全然攻撃力なんかが低いので楽勝でいけると思います。今回運よく矢が結構出てますね。まあ矢はそんなに使うことはないんですけども、まあ嬉しいですね。1回報酬でパワーシェイカー取っていきます。んで入ったらばクールダウン1入れといてください。今回は最初から、クールダウンがボウムについてます。ものすごくお得だね。最初からついてるので、このボウムを、最後まで着ていく感じです。やっぱクールダウンっていうのはものすごくいい感じなんだよね。 OK で、ここはエンチャンターがねいるので、まずはエンチャンターから倒すようにしてください。そうしないと火ダメが多くなってしまいますので、まずはエンチャンターという感じです。で次、両馬王の取っていってください。んでエンチャントでクールダウンですね。で最初に、この辺りに何体か敵が湧きます。こちらをある程度処理してると、まあぐるっと回ってきた時に残り物がいなくてお得になりますので、まずここをある程度処理してから先に進んでいきましょう。もういい感じかな。 OK、まあ、特にパワーシェイカーも使わんでも倒せるもんね。まあ敵によっては2発のやつがいるので、そいつにパワーシェイカー使っていってもいいのかもしれません。まあ基本いらないけどね。はい、3回クリア。報酬ドラでーす。今回は序盤に結構いいアーティファクトがポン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 出てきますので、まあ、忘れずにね、取り込んでいきましょう。で、まだ、ここね、パワーシェイカーは取っておいてください。雑魚をある程度処理しましたら、ここを抜けるときにパワーシェイカーを使っていくといいですね。こういう感じで、パワーシェイカーはここで使う。そうすると、いい感じだと思います。OK。で、ここでも、使っていってどうでしょうか。終わりです。ほんと、今回のタワーは展開が早い。とにかく敵が、ブワッと出て、ブワッと終わる感じ。なので、まあ、サクサク進んでいく。すごく気持ちいい。タワーですね。はい、ここ報酬いりません。で次に入りましたらクールダウン3ですね、入れていってください。でここエンチャンターがいますので、エンチャンターから先ですね。まずはエンチャンターから倒していってください。じゃないとちょっとねダメージが多くなってしまいますので、まずはエンチャを倒すように、やっていってくださいね。OK。 あとお前ともう一人上にいるかな。あ、いや終わった。5回クリアでーす。クールダウンが入ってるのでね、パワーシェイカーもどんどん使っていくことができます。ここバーストクロスボウを入れていってください。でエンチャントに長弾1ですね。長弾は1でも、発動率が 20% となかなかいい感じです。まあ、2ぐらいまで入れるとだいぶ使いやすくなるんじゃないでしょうかね。でここの敵はちょっと火力が高いです。なので火ダメにはある程度注意していってください。まあまあ食らうときは食らうんだけどね。
まあまあ一応注意しながらやっていくといいと思います。とにかくダメージが痛いこいつらは、よし。でも数はそんなにいないんでね、大丈夫だと思います。6回クリアでーす。んでここ、星なき夜取ろうと思うんだけども、取りません。パワーシーカーとの相性があまり良くないので、これは取らないようにしてます。で、長弾2ですね。まあ得意だなっていう人は取っていってもいいんじゃないですか、パワーシーカーを。パワーシーカーはどちらかというとね、小回りが効く、そういう装備との相性がいいので、これはこっちで、パワーシーカーメインで戦う感じに今回はしました。終わり。7回クリアです。まあ武器のね、攻撃力は若干下がるんだけども、まあちょっと変えなきゃいけないなっていうくらいにはまた新しい装備が来るので大丈夫だと思います。ゴーレムここ取っていってください。ゴーレムがいれば本当に問題なく倒していけると思います。 OK、まあ、ゴーレムなしでもいけるね。ゴーレムがいるとクリーパーの処理とかそういうのができるので、まあお得ですよね。8回クリアでーす。次いきましょう。ここ報酬何もいりません。んで商人で防具を上げていきます。反逆者ですね。反逆者がとにかく強い。やっぱりね、攻撃力も上がって、攻撃速度まで上がるので、ものすごく使いやすいよね。で、長弾を3にしていきましょう。で、ボスがね、ここら辺に2体近づいて出ます。そこにドラを使ってパワーシェイカーです。そうすると、最初からね、結構ダメージ与えることができるので、倒すのは早くなりますよ。あと一発かな。終わり。まあいつなど本当中央に行って、一気に最初に削り切るっていうのが、有効だと思います。やってみてください。報酬何もいりません。次行きます。ここはね、凍結する敵が多いのでちょっとめんどくさいんですけども、まあ小回りの効くこの両刃のだったらば結構戦いやすいかなと思います。ここがね、星寄りだったらちょっと戦いにくいですよね。でもこの装備だと俺は戦いやすいと思います。はいはいはい。あ、ゴーレムがやられちゃいましたね。でも大丈夫、クールダウン入ってるので意外と早く復帰してきます。はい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 。あとこいつで終わりかな。11回クリアでーす。本当にスムーズに、行くことができますね。ここ何もいりません。でここは、クリーパーがものすごい出てきます。あまり前に出すぎないように、戦ってください。まあ、ここは矢をメインに、使っていくといい感じだと思いますよ。いい感じ。はい、まあ、ゴーレムが結構耐えてくれるので、まあ、クリーパー多めだとしてもまあまあ安心ですね。12回クリアです。次いきまーす。ここで報酬乱射のクロスボウ欲しいんだけども取りません。そのまま進んでいってください。どうせ次の回でコグクロスボウが出てきますので、ここは我慢して、そのまま使っていっていいです。まあ長弾がついてるのでこっちも全然使いやすいのでいいと思います。メインはパワーシェイカーでガツガツ戦っていく感じなので大丈夫です。で、ネクロマンサーがね途中出てきます。そこまでに、パワーシェイカーを取っておくと早く倒すことができます。ここパワーシェイカーを使って一気に叩くといいで
ね、お、矢がなくなっちゃった。まあいいか、 OK。 やべえ、雲とのコンボがなかなか厳しい話でしたけどね。 OK、 もう少しでおしまいかな。まあ特に気をつけることもなくクリアすることはできると思います。まあさっきのはちょっと危なかったね。クモの巣で動きを止められて毒を食らう、あれが結構高ダメージですね。コグクロスボウ変えていきましょう。エンチャントは何も入れなくていいです。うん、まあ毒の力ぐらい入れてもいいかもしれないけども、まあ俺はそんなに使わないので何も入れずにいってます。じゃあ OK、 ここはねこのスライムがたくさん出てくるので矢がね、集めやすい場所だと思います。で両バウムだったらあの下にいるスライムがちょっと倒せないので反対側から矢を打って倒すといいです。よし、うん、出なかったね。うまいこといけばね矢が3回ぐらいここ出てきます。まあそんなにたくさんはいらないけど。終わり、14回クリアでーす。本当に今回はスムーズ、本当に早い。報酬でパワーシェイカーですね。ちょうど攻撃力が足りなくなってきたのでちょうどいい感じです。パワーシェイカーが OK で龍馬王のも若干攻撃力足りないなーっていう感じなんですけど、まあ、パワーシェイカーがあれば何とでもなります。うん、まあ、パワーシェイカーを使ってしっかりと戦っていきましょう。あと1体かな。終わり。いやまだどっかにいる。どこだ、ここ、お、違う、なんかいった、あ、いた、分かりづらい、分かりづらい。はい、ここも何もいりません。でここはね若干難しい。うん、あの急なクリーパーが出てくるのでそれにだけ注意してください。攻撃力がもう下がってきてるのでクリーパーはね3発は通常攻撃当てないと倒せないのよ。なのでクリーパーの出現の時には注意。まあ、基本的に、この辺りで戦ってると、間違いないです。うん。ここら辺で弓を撃っておくっていうのが、間違いない倒し方かな。下手にね、先に進んでしまうと、クリーパーに、巻き込まれてしまうので、あまり前に出ないように。端っこ辺りから、弓をチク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 撃ってると、まあまあまあいい感じになると思います。はい、16回クリアです。ここちょっと注意ですね。んでようやく両馬王のこれを変えていきましょう。エンチャントはガードストライク、そして重力1でこれで OK です。いきまーす。これまずこっち側ね結構敵出ます。ここを、あー、うまいことねパワーシェイカーが今治ってなかったんだけども、パワーシェイカーが最初から使える状態にしておくといいですね。 OK で、あとは、周りを倒していくと OK です。もう雲がめんどくさい。はい、17回クリアでーす。報酬何もいりません。次行きましょう。まあ、途中途中、ゴーレムの HP を更新していってもいいですね。今回はちょっとやってません。うん、安全に行くならば、ゴーレムの HP、更新していくといいですね。で、このね、ガードストライク、これが結構重要だと思います。敵を倒した後に4秒間かな、防御力が、50% 上がります。耐久力が。なのでこれがあるとね全然集
らいますので、ガードストライクは必ずリレネしてください。敵のね、攻撃力結構高いので、若干注意が必要です。18回クリア。次行きましょう。報酬何もいりません。で、商人来ました。商人では防具ですね。もう HP が少なくなってきてますので、反逆者を上げて102まで上がってます。では、次行きましょう。このボスも余裕ですね。炎を吐かない、大体の距離、わかると思うんですけども、その距離を保ちながら、攻撃をしていってください。はい。トップクロスボウも、いつも忘れないようにですね。パワーシェイカーを5発全部使い切った後に、コグクロスボウを5発、パパパパパッと撃てば、ドラの効果中に攻撃ができるので、いい感じです。ここ何もいりません。取らずに行ってください。で、ここもちょっと敵は多いんですけども、まあ問題はないかなと思いますよ。シャッシャッシャッ。いいね。まあ、ちょっとステージが若干広めなんだけども、あまり動かないように、お、危ねえな。できるだけ立ち回るといいと思います、うん、早くクリアできるね。上行って下行ってをずっと繰り返したりするとちょっと時間かかっちゃいますんでね、極力ならもう一気に上だけ下だけという風に倒していった方がまあまあ早いと思いますね。はい、21回クリアです。愛のメダルとゴーレム交換していってください。で、ここ一番難しいです。今回の、一番難しいステージは間違いなく、ここですね。まずこのエンチャンターがいますので、エンチャンターはまず速攻で倒しちゃってください。うん。で、ま、今回はうまいこと、倒しに行ってますけども、倒しきれない時がある。そういう時は、あまり無理をせず逃げ回って愛のメダルをしっかりと使っていく感じで戦うと、まあ、勝てるかなと思います。うん、まあ、うまいこと愛のメダルを使う。そして、敵が集まってるところでパワーシェイカーを使う。そうすると、結構ね、爆発がどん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 起きて一気に倒していけると思います。まあ、22回今回のタワーで一番難しいので注意してやっていってください。報酬何もいりません。で、ここも若干敵多いです。多いけども、まあそんなに強いやつはいませんので大丈夫かな。そんなに注意することもないと思います。はい、まあまあ愛のメダルが本当にここは有効なので、愛のメダルを有効活用しながらやっていってください。やっぱクルダウン入ってるんでね、アーティファクトが結構使い放題です。終わり。23回クリアです。コグクロスボウを取っていってください。エンチャント入れていきましょう。長弾を3、そして虚無テンポセット11ですね。これで OK です。エンチャントポイントはまだまだ余ってますけども、無理に多く入れなくてもいいと思います。後でね、入れたいやつがあって足りないっていうことがあるとちょっと嫌なので、これはあまり入れないようにしますね。 OK、 いい感じ。よっしゃ、いけ。で、ここもタワーレースが多くて毒を食らいやすいです。毒の雲、うん、あれがね、これがものすごいダメージなのよ。毒の雲は注意が必要です。24回クリアです。報酬何もいりません。どんどん行きましょう。慣れればもうポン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 進んでいけるので、なんか気持ちのいい
パワー攻略ですね、今回は。本当に。いい感じだと思う。はい。いいね。はい、もう少し。集めて、集めて。OK。集めてからのパワーシェイカーでガッと倒すのが、俺は意外と好きだね。25回クリアでーす。次に行きます。報酬何もいりません。どんどん行きます。ここで若干敵が最初のところ多いです。なので俺は結構矢を使って減らしますね。で、橋の上、あの細い道のところにネクロマンサーが湧くのよ。あいつを一気に倒すような感じで俺はやっていってます。ここだね。パワーシェイカー使って倒します。はい、もうこれであとは OK ですね。愛のメダル。あれ、あ、これか、これか。はい、26回クリアです。ボーンクラブ取っていきましょう。エンチャント入れていきます。クリティカル3、トム3で衝撃波を2です。もうこれでボス仕様になりました。もういつでもねボスと戦える感じですね。 OK。 でここも特に問題ないと思います。普通に、まあ、ダメージを受けないように注意して戦っていく。で、敵が、若干多めに出てきた時なんかは、愛のメダルを使っていくとか、まあ、特に気をつけていけばやられることはないかな。はい、愛のメダル。あ、消えた。エンダーマイとか。で、あと1回敵を湧いておしまいかな。まあ、愛のメダルとかがうまいこと通用するので、使っていくといいですね。よいしょ。OK。27回クリアです。次行きましょう。報酬何もいりません。で、ここ。ちょっとこのね、離れた状態から倒した方がいいです。ここに、クリーパーが湧くのよ。なので、この辺に待機しとくと、爆発で自己死することが、ないかなと思います。うん。ほんと、自己死は、注意してくださいね。クリーパーの爆発食らうと、むちゃくちゃやっぱりこの辺でも食らうので、注意は必要です。はい、もうちょいかな。終わり。28回、クリアです。ここゴーレム取っていってください。まあ別に取らなくてもいいんだけども、まあ取ると、一応ターゲットになってくれるし、いい感じです。で、パワー職人、ここね、何でもいいです。ボーンクラブでもいいし、コグクロスボウでもいい。まあ、パワーシェイカーでもいい。まあ、どれかですね。パワーシェイカー、ボーンクラブ、コグクロスボウ。まあ、どれか上げてください。もう自分の好きなやつでいいです。俺はパワーシェイカーかコグクロスボウがいいかなと思いますね。はい。では、これで行きましょう。パワーシェイカーで行った時も結構早く倒せました。んで、衝撃波。3入れていってください。で、ボスは森のね、ゴリさんですね。ゴリラは速攻で倒せば問題ないです。コグクロスボウだったら、この周りの、出てくるザコ、こいつらがね、速いのよ。なので、いいかなと思います。OK。こいつらが出てくる場合に、倒したかった。ないか。はい、30回クリアでーす。クリアタイムは24分ぐらいでしたね。これぐらいで行くことができます。早ければ多分23分台とかでも行けるんじゃないですか。微妙だな。虚無1。
処分に、リフレッシュ1、全部いりませんね。はい、ということで今日は最新タワーの完全攻略やってみました。22階だけがちょっと難しいです。22階だけを注意してやっていってください。ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。